会議中や電車の中でくしゃみを無理やり止めていませんか？鼻をつまんで口を閉じてくしゃみを体内で爆発させる。これはダイナマイトを口の中で爆発させるのと同じです。くしゃみの時速は300キロ以上。出口を失ったその圧力は喉の奥や鼓膜、最悪の場合は脳の血管を直撃します。実際にくしゃみを我慢して喉の奥が破裂し、声が出なくなったり、鼓膜が破れて失調した事故が報告されています。恥ずかしくてもくしゃみは豪快にしてください。よく我慢している癖がある人は、いいねで申しませんと誓ってください。